皆さんにとって今の桜はどのように映っていますか？私は桜に住んでおよそ20年。この20年の中でも桜の風景は目まぐるしく変わっていきました。長年桜に暮らしている方は、昔この場所には何があったなぁなどと思いを馳せることもあるのではないでしょうか。今回の特集では、写真を使って現在の桜と在りし日の桜を比べる旅に出かけてみたいと思います。写真、それは目まぐるしく移り変わる時代の一部を切り取ったものに過ぎません。しかし、その時代を知らない人にとって写真は昔の姿を知る手がかりになります。この写真が撮影されたのは1993年、今から23年前のことです。この年に結婚式を迎えた私も、今では3人の子供の母親です。時代が流れるのは本当に早いもんですね。後ろに立っている佐倉市役所も、佐倉市の市政の始まった昭和29年にはまだ立っていませんでした。当時の佐倉の景色はどんな様子だったんでしょうか。佐倉市のできた当時にタイムスリップしてみましょう。昭和29年3月31日、桜町、碓井町、静村、根郷村、和田村、弥富村の6町村が合併し、桜市が誕生しました。当時の人口はおよそ3万5千人、現在のおよそ2割しかいなかったんですね。その後、四街道町の一部が桜市に編入され、現在の桜市の形となりました。そして昭和29年当時の桜市役所はこちら。皆さんもこの建物、一度は目にしたことがあるのではないですか。そうです、これは現在の桜市立美術館のエントランスホールです。こちらの建物は、現在の市庁舎が完成する昭和46年までの17年間市役所の庁舎としての役割を担っていました。でも、桜市立美術館が開館したのは平成6年。さあ、ここで皆さんに問題です。昭和46年まで桜市役所として利用された後、平成6年桜市立美術館として開館するまでの間、この建物は何に利用されていたんでしょうか。1、公民館。2、図書館。3、資料館。4、自治会センター。さあ、どれでしょう。実はこれ、引っ掛け問題だったんです。正解はこの中に3つ、公民館、図書館、資料館です。もともとこちらの建物は、大正7年に川崎銀行桜支店として建てられました。昭和12年からは桜町役場として利用され、市役所の庁舎、公民館、図書館、新町資料館と変貌を遂げ、平成6年に桜市立美術館が開館してからは、エントランスホールとして来場者を見守っています。この桜市立美術館があるのは新町通り。毎年10月の秋祭りでは、みこしの練り歩き、出汁の引き回しが行われ、にぎわいを見せます。新町ができたのは17世紀初め。土井利勝が現在の桜城址公園にある鹿島台に桜城を竣工した頃だと言われています。利勝は家臣たちの生活必需品を揃えるため、商人と職人の町を城に近い場所に作りました。これが現在の新町です。商人の町というと、このような反物を取り扱っているというイメージはありませんか。
しかし実際は高級品を扱う店はそう多くはありませんでした。それよりも日用品の方がよく売れていたそうです。あくまでも武士のための商売だったんですね。しかし時代は移り変わり、明治時代、桜城は明治6年に取り壊され、その跡地は桜連隊の拠点として兵営が置かれ、これに伴い新町も兵士向けの商店が立ち並ぶようになりました。現在もその頃の商店の姿を見ることができます。こちらは明治中期に建てられた建物です。明治中期、今井安蔵氏が創業した呉服商駿河屋、当時新町には6軒の呉服商があったそうです。明治40年代に創業した駿河屋でしたが、昭和40年頃に廃業し、現在は NPO 法人さくら一里塚さんが歴史についてのボランティアガイドや学習、講演事業などを行いながら、町並み情報館として活用しています。ではお邪魔します。どうです、間口に比べて奥行きがあると思いませんか。間口が 12.3 メートル、奥行きは 52.2 メートル。明治時代に建てられた建物ですが、土地区画は江戸時代のままです。江戸時代は間口の大きさで税金を払っていたので、どこのお店も間口を狭くして税金がかからないように工夫していたそうですよ。新町にはこのような特徴を持った商店がこれまでも数多く立ち並びました。ではこちらの写真をご覧ください。この写真は昭和30年代の様子です。再び問題です。この建物何だと思いますか。1、劇場。2、映画館。3、農業協同組合。4、百貨店。さあどれでしょう。よく見るとキングコング、ゴジラなんていう字が見えますね。そう、ここは銀映という映画館です。この写真からも大変にぎわっていることが伝わりますね。特に子ども向けの映画が上映されたときは、このように長蛇の列が映画館の周りを取り囲んでいたそうですよ。現在でいう市営駐車場のちょうど向かい側にありました。今の景色と比べると全然違っていますね。こちらも同じ頃の新町。新町の交差点付近から新町通りに向かって映した様子です。そして現在の様子はこちらです。なんとなく面影が残っている場所もありますね。当時は商店街の入り口に立派なアーチがかかっていたんですね。あら、なんだか歌舞伎役者みたいな方が映っていますね。この人たちはちんどん屋。ちんどん屋とは派手な服装で楽器を鳴らしながら街中を歩いて宣伝する広告宣伝業者です。今でいう宣伝カーのようなものでしょうか。昭和33年にはちんどん屋コンクールが開かれ、各地からちんどん屋が集まって賑やかなイベントが行われたそうですよ。では時代を遡って新町通りを見てみましょう。道幅は同じですが、低い建物が多いせいか、古い時代の方が道が広く感じますね。いかがですか。新町通りには歴史のある建物が数多く残されているので、当時に思いを馳せながら見て歩いてみるのもいいですね。
では他の場所に行ってみましょう。はい、やってきました。あれ、ここは京成桜駅近くの観光協会の前ですね。ここには昔何があったんでしょうか。こちらの写真をご覧ください。昭和35年頃の様子です。こじんまりとした建物の看板に何か書いてありますね。ここにはかつて京成桜駅がありました。この場所は駅から少し離れていますね。それもそのはず、開通当時と現在では駅の場所が変わっています。大正元年に開通した京成電気軌道、現在の京成電鉄は押上を起点に市川、船橋を経由し、ついに大正15年京成桜駅の開業に至りました。その後、昭和37年新駅舎完成とともに現在の場所に移転となりました。現在でも桜市民の生活に欠かせないライフラインの一つです。しかし、桜における鉄道の歴史はもっと長いんです。桜に初めて鉄道が敷かれたのは明治27年7月。なんと今から122年も前です。千葉県で初めて鉄道が開通したのはここ桜と市川の間でした。その後急ピッチで工事が進められ、同じ年の12月には東京に直結しました。当時は桜から錦糸町まで1時間50分もかかっていた鉄道も、現在は特急で33分。技術の進歩を感じますね。そして現在私の後ろにある蒸気機関車は、もともとは桜の機関庫に入っていて、千葉県を最後に走った蒸気機関車です。こうやって現在でも当時の雄姿を見れるのは貴重ですね。続いてご紹介するのは印旛沼周辺の風景。印旛沼のほとりにあるふるさと広場では、春はチューリップ、夏はひまわり、秋はコスモスと季節を感じさせる美しい花々が私たちを楽しませてくれます。そして忘れてはならないのが、毎年8月に行われる桜市民花火大会。今年も豪華絢爛。8月6日には1万6000発の花火が夏の夜空を彩ります。花火大会の歴史は古く、昭和31年に開催した桜日の口橋納涼大会が起源となっています。その後会場を印旛沼湖畔に移し、印旛沼花火大会、印旛沼国際花火大会と発展していきました。60年も前から桜の夏の風物詩として見る人を楽しませていたんですね。そして今年誕生した印旛沼の新たな顔、観光船を皆さんはご存知でしょうか。この4月より印旛沼をめぐる観光船の運航がスタートしました。風を切って自然を満喫、とっても気持ちがいいですね。では現在と比べると印旛沼周辺の風景はどのように変わったんでしょうか。昭和20年から昭和30年代にかけての印旛沼を写した写真です。現在は観光船が就航する印旛沼ですが、当時印旛沼は人々の生活を大きく支えていました。こちらでは漁を行っているところです。鯉、フナなど足の踏み場もないほど取れたようですね。こちらの渡し船では農家の女性をはじめ学生の姿も見られますね。印旛沼周辺に住む人たちは行商に行くためや通勤通学に利用するために渡し船を利用したそうです。昭和30年代に印旛大橋、船戸大橋が完成してからはこのような光景を見ることも少なくなってしまったようですね。
続いては印旛沼の景色を一望できるこちらにやってきました。ここは印旛沼サンセットヒルズです。こちらではオートキャンプ場とテニスコートがあり、休日にはアウトドアやスポーツを楽しむ人でにぎわいます。この日はあいにくの曇り空でしたが、印旛沼を西に見下ろす絶好の立地に恵まれ、天気の良い日には東京スカイツリーや富士山を見ることができるんですよ。サンセットというだけあり、夕暮れ時には赤く染まった印旛沼を一望できるんです。絶景を望める印旛沼サンセットヒルズ、こちらの前身は昭和38年11月に誕生しました。それが国民宿舎保安荘です。当時の宿泊料は450円、夕食代は250円だったそうです。現在の金額で換算すると宿泊料がおよそ1800円、夕食代が1000円、とっても安いですね。もちろん湖畔荘からも今のように印旛沼が眼下に広がっていました。その後老朽化により湖畔荘は平成8年に閉鎖されましたが、すでにあったオートキャンプ場、テニスコート、宿舎跡の広場を観光資源として利用するために平成15年、印旛沼サンセットヒルズとしてオープンしました。時代は変わっても利用者に憩いの空間を提供しているのは同じですね。今回の特集ではさくらの今と昔をご紹介してきました。懐かしいと思った方、さくらの新たな一面を知った方、皆さんの感想も様々ではないでしょうか。未来の私たちが今の景色を見て懐かしいと思うのはいつのことでしょうか。いつになっても思い出の一つ一つを大切にしていきたいですね。